おばんです。学校です。今宵もクリスペやっていこうと思います。ランク戦やっていきましょう。最近ちょっとサボり気味でしたね。よし、今回黒デッキで挑んでいきたい。いや、1700目指したいですね。対戦相手見つかりました。よろしくお願いします。私が先行ですね。いつも通り3マナのカードを選んでいきます。私のカードは1、2、3。まあいいんですけど、どうしようかな。3のゴブリンは交換しようかな。はい、おっと、赤いゴブリンが来ました。お相手さんは3枚の手札を交換。私のターンなのでゴブリンで攻めていきましょう。はい、ターンエンド。いやー、お昼ご飯食べたばっかりでお腹いっぱいなんですけど、まあ頑張っていきますか。なんか眠くなりそうで頭が回ればいいんですけど、お相手はパンダちゃんを出しました。まあ、こちらは案の定除去ですね。で、除去して攻撃。うちのやっぱり醍醐味っていうのは除去ですからね。相手がやりたいことをやらないようにする。ただツタの精霊によってちょっとまずい。おお、一気に出してきましたね。こいつはまずいな。どうしよう。ランダムな相手に1ダメージを与える。これうまくいけばツタの精霊消せますよね。外れました。いや、どうしよう。リリス出してターンエンドかな。このカード強いですね。フェアリーを除くすべてのユニットマイナス1って。はいはいはい、スピードアタッカーで、あと全員一気に攻撃してきます。こいつはめんどくせえやつだ。まあ、リリースでまずちょっと相打ち取りますか。あ、よかったよかった。でも消えましたね。だったらうちはもうブロッカー出しとけば、このフェアリーエルフの攻撃は守れます。あとはこの子を、うわー、3ダメージでかいね。はいはいはい。ということで、お相手さんソルジャー、悪魔ソルジャー、どうしようかな。一回攻撃してソルジャーで除去しますか。で、残った4マナで、何でしたっけこれ、グレンデル。お相手さんのソルジャー、あ、相手何出してきた。自身のコピーを1体出すビーストですね。で、1体除去されます。私のブロッカーはなくなりました。で、コピー品が出てくると。ビースト、ビースト、魔法使い。私のは6マナですので、どうしようかな。一回除去して回復しておきますか。回復して、残り3マナあるので、ここでゴブリンを出して、直接攻撃。これでいいですね。よしよし。こいつらは召喚したターンにコピー出すだけですからね。毎ターンじゃないですよね、さすがに。で、なんか攻撃されます。ソルジャーで1ダメージ食らいます。あ、打ち取ってくるかな。お、違うね。直接殴ってきたか。それはちょっと予想外。で、こっちは7マナですので、まずとりあえず殴って。この子出せば次のターン終わりじゃない？はい。いいんじゃないでしょうか。うん、相手は手札にも何もないですから、いい感じですね。これはこれはうまく、なんかコスト順に出してった、コストをこううまく消費しながら戦えたかなと思います。お相手さん結局手札なくなっちゃって負けましたもんね。これは、はい、対戦ありがとうございました。よし、久々の勝利、うん、久々の試合でしたけど、まず勝ててよかったです。よし、この調子でまずもう一戦やっていきましょう。
お相手さんが見つかりました。レート1637、対戦よろしくお願いします。はい、いつも通り3マナを選んで1,2,4ということで、これはこのままでいいかな。うん、はい、私が先行なのでまずゴブリン出していきますか。で、ターン終了ですね。攻撃力2っていうのがまたいいですよね、これ。1マナの割に。ああ、これボトルだ。鬱陶しいんですよね、ボトル渡してきて。ここはどうしようかな。何をしよう。悩みどこだな。これ悩むな。攻撃すっか。で、これで除去してターンエンドですね。回復かでやることない。お、なんだこの子。へえ。なんか色違いのソルジャーみたいな感じ。青髪のフェンサー。いいですね。羨ましい。私のターンは3マナあります。まあ、ちょっとゴブリン出しておきますか。ゴブリン出して、このボトル消費しておきますか。はい。ターンエンド。味方リーダー2回復ですからね。これな、ちょうど今のボトルの消費分ができましたね。お、これも、色こんな感じだったっけ？この黒魔術師とか。なんかもう、覚えてないな。4マナあるのでグレンデル召喚ですね。あの黒の魔術師強いですよね。この死亡時11のスケルトン2体出すことできる。うわー、やられた。ってなるとブロッカー来ましたね。ブロッカーで守っていきますか。とりあえずうちのデッキブロッカー少ないんで大事に扱っていかないといけないんですけど、すごいね。すごいね、これは。フェンサーで除去するしかないよね。これ1,2,2強いね、ブロックゴブリン。やりづれー、めっちゃやりづれ。除去するかこれ、とりあえず。これぐらいしかできないな。いいカードいっぱい持ってますね、お相手さん。先に殴って、あ、ボトルを私に投げてくる。はい、うわ、グレンデルにまた進化して、それ強いな。何もできないですよね、正直。直接攻撃するしかないな。ターンエンド。いや、お相手さんのライフ的にもクリーチャー的にも強いのがたくさん並んでる。私は結構絶望的な状況。相打ちを取ってくる、相打ちを取ってくる、それで5-5で直接攻撃。それね、なんだよそれ。え、これ何これ、そのカード何これ。場の上限まで自分の墓地からユニットを出す、最強カードじゃんそんなの。終わった、マジで終わった。無理でしょ。いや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 。それ何マナでそんないいカード出せんの？ 4 マナで？
なんかね、枠が虹色になってるし、すごいカードがあるもんですね。うわ、対戦ありがとうございました。